これ止めたらどうなんだろうね。あ、嘘。過去改変できなかったってことなの？そうなんだ。過去を直接いじったわけじゃなくて、疑似的になったって感じなのか？じゃなきゃ説明つかんよな、この消え方。骨も残らんということは、ここで死ん、結局、この後病で死ぬのかな。一応話しかけとこうか。なんでやリンクさん、しばらく経ったって言ったのに待ちきれないってか？よし、それじゃあ早速今から始めちゃうか。ちょっとやだ。と言ってもおめえさんは勇者様だ。気楽に遊んでる暇はねえ。そこでだ、おめえさんが今まで経験した様々な困難をおさらいしてみるってのはどうだ？古きをた、尋ねて、新しきを知る。温故知新ってやつよ。きっと役に立つぜ。今はいいわ。その話はまた今度やろう。なんで、やんねえのかい？つまねえな。なんかバチバチしてんな。角とか。そのお腹の模様とかが電気っぽさあっていいね。まあいいや、気が変わったらいつでも来な。待ってるぜ。これ前に行ったあのハイリアの盾をくれるイベントを起こしてくれるのがこいつなんだよ。だけど、めんどくさいので、やることめんどくさいので、今はいいです。とりあえず、ナリシャに会いに行くか。早かったからな。え、あ、いた。おーい、早く。よっ。よっしゃ。こいついちいち空下に潜んだな、雲の中に。集めてきたけど。三流に会い歌を覚えてきよったか。本当に坊主は大した子よの。ピローネの性格がひん曲がってるってのがよくわかった。ではわしも約束を果たそうかの。最後の一節、わしが奏でて死んぜよ。危ない。捕まっときな、リンク。なんでだろうな。君がように感じるんだよな。勇者の歌の最終節を手に入れ、もっ、なんだ？三流じゃん。え、雷流いいんじゃん。おお。ああ、合唱になったのか。え、どうなんだろうこれ。雷流ってどういう扱いになってんだろうな。さっきの俺の仮説どこ行ったの？いつもの鳥が舞ってるやつがこれかな。三流と大精霊の合唱って感じなのかな、これ。勇者の歌が完成した。さあ、もう説明はいらんじゃろ。その歌は試練への入り口を開く歌。この大空のどこかにある試練を乗り越えたとき、トライフォースへと繋がる道が開けるはずじゃ。はい。この空に浮かんだ島々のどこかに勇者の歌によって開かれる試練の入り口があることが判明。ダウジングか。ダウジングね。いや、なんとなくだけど、ここなんじゃねえの。俺たちの冒険の始まりの場、それはどういう状況これ。これどういう状況だったんだろう今の。
飛び出せなかったけど、それこそファイト初めて会った場所がそうなんじゃないかなと。まあ外出てスカイロフトに帰ればわかるでしょ。あれ違ったここだと思ったけど、モールの中？いや、塔か？ちょっとモールの端っこでやればわかるか。ここ。わかんなかったな。これはモールの中じゃないのか。違う、広場か。あの広場だな。あ、なんか出てるな。超飛んでるわ。なんかこいつ依頼あるっぽいんだよな。話聞く？こんな何もない広場に蝶が集まってきてるのはなんだか不思議だな。そういえば君の騎士学校仲間の確かオストくんだったかな。積乱雲の中で虫の楽園を見つけたって言ってたね。あの子も本当に虫好きだね。しかし虫の楽園って何をするつもりだろうな。まあそれはまた今度やるわ。あ、え、これあれかもしや、またサイレンやらされんのか俺。これサイレンの演出だよな。俺もうちょっとお腹いっぱいだったから今日やめようと思ったんだけど、なんか一個こなしたらお腹いっぱいになっちゃうんだよゼロが。おお、メインテーマじゃん。剣をレリーフの宙に捧げ最後の試練な世界へとお進みください。マジっすか、サイレンか。やるか、ついでだ。うわぁ、こりゃまた。スカイロフトっつっても広いぞ。マスターリンク、ここが最後の試練の世界、女神のサイレンです。今回も精神の器、リンクの心を表す不思議な植物。最後の精神の器が満たされ、マスターが真の勇者と認められた時、トライフォースへと続く扉がマスターの前に示されるでしょう。必ずや試練を乗り越えてください。いや、ない。どうせいつものやつだろ。イエス、マスター。しもべファイは外の世界にてマスターの帰還をお待ちしています。あそこにもいるのね。とりあえず、まっすぐ進んであれ取るしかないよな。静まりたまえ。聖なる雫を手に入れた。聖なる力で守護者の動きを90秒だけ止める。15個ね。タイム。あの大地じゃなくて学校の方にもあんのか。広いぞ。ここも多分あるよね。この辺は水が完全にシュラルに変わってるけど。これでマークするしかないな。塔の上とかもありそうなんだよ。やっぱあるね。先に取った方がいいかな。てか、回るなら今のうち。いるわ。
あっちに行くのはちょっと厳しいな。痛いけど死なねえんだよな。どう回るのが正解なんだろうな、これ。橋のとこにはいいんだよ。だから一度渡っちゃうと、って考えるときついな。うわ、びっくりした。ここか、待機。やばい待機場所じゃねえのかな、あそこ。止まれ。いっぱいいる。畑の、なんだこれ、カゴメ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 。カゴの中の、簡単に取れたけど。よく凝らして、この地域にないこと確認してから出ないと、多分帰ってくるのきついよな。うわぁ、知られの。よし、抜けた。うまくかわせた。墓を巡回する墓守がおる。危ない危ない危ないあー危ない。あー、まだ見つかってないからよいし。いい、急げ。どこまで追ってくる気だ、あいつ。ここきついよな。うわ、抜けた、やった。ちょ、タイム。このエリアなしで、ここもあるんかな、こっち側。学校方面に行こうかな。あいつ怖、あいつ怖。やべ、降りちゃった。もったいね。オッケー、取った。いや、折った。折った。この木の中とかはないね。学校行こうかな。とりあえず柱が2個見えて。おやー、登ってみんとわからんか。あっちゅうとこっちゅう行ったり来たりしてる。これを押すのか。あぶね。時間がそんなにない。引け。これ上どう、あ、そっか。横から行けんだっけか、ここ。ちょっと急いで。ふう。いやー、危ねえな。いるわ。オッケー、取った。学校は終わり。学校編終了。でも、あと5つか。あ、いける。見えてる。この下か。そこの取って、裏に回収しに行くか。でも、あっち側はもう、渡っちまえば俺の勝ちみたいなとこあるもんな。待って、どここれ。そんなとこかよ。あぶねえ。こっから動けんな。過ぎた後に、戻って、走り抜けたら俺の勝ち。よし。オッケー。俺の勝ちだ。なんで負けたか明日まで考えといてください。これで終わりだ。あ、待って。帰るまでが試練だった、これ。遠足の話忘れてたー。
ってことは、ここを最後にするんじゃなくて、モールのどっかを最後にすればよかったな。え？びっくりした。なんで掴んでくれねえんだろうと思ったわ。いや、でもこれもう帰りは楽か。いねえもんな、帰りの道中に。はい、なんで負けたか明日まで考えといてください。ふぅ、できた。サイレン慣れすぎたな。さすがに4回目ともなれば。バラバラの実？試練の刻印を手に入れた。綺麗なダイヤモンド型っていうか、これなんていうの？ブリリアントカット。トライフォースが隠された場所へと勇者を導くための刻印。一応最後のアイテムになるのかな？これが。帰ってきたー。いや、あの広場にいた男に関して言えば、リンク急に地面に剣突き刺して固まったまんまに見えてたんじゃないの。マスターおめでとうございます。ついに全ての試練を乗り越えましたね。やったね、真の勇者だ。先ほど手に入れられた試練の刻印は、ついで2つ存在するものです。え？この島のどこかにマスターが持つ刻印と同じものがもう一つあり、その対をなす場所にはめることによりトライフォースへの道が開けるとされています。あ、そんなあの割り符みたいな感じになってんの。その対となる刻印を探し出すことを推奨します。なんかあれだね、ビブルカードみたいな。ん？刻印を探し出すってないんだす。ハートダウチングしてる。あー違う、目のマークにしとこうか、見回すに。どうやって探すんですか？どうやって探すんですかね、それ。え、それこそ本当に女神様のとこなんじゃないの？はい？うん。うん。今ちょうど1時間ぐらいなんだね。もう、なんかわかりやすく反応を示してくれるってことでいいんだよな。体力減ってんな。回復していくか。まあ本当にそれこそ、あそこじゃないかなーって感じはあるけど。校長に話聞きに行くのもありだけどね。トライフォースの中があの神殿とかになってたら引き返すけど、探しに行ってみるか。別にここのアイテムじゃないしね。ここでもないもん。あ、待って、わかった。わかったわかった。今思い出した。今あの神殿近づいたことで思い出したわ。あったあった。そういう場所が一個あったわ。あそこだ。あの鳥。あの鳥片方だけ目がハマってるのよ。あの神殿の入り口にあったから思い出したんだけど。この鳥片方だけ目がハマってて、もう片方ないなって序盤に言われてたの。これじゃん。これじゃん。これだ。はめたな。これ思い出せなかったら一生こう困るんじゃねえの。誰かヒントくれたのかな、人が。おお、動き出した。わ、何？威力弱。リンクもこれでおしまいって顔してるけど。わあ
一気にひび入ったな。そんな脆いのあそこ。もしくはとんでもない質量があったのか、あの弾。おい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 、島が崩壊したけどいいのか。うわーうわー、なんか伸びたー。そんな大きかったの。下の地域大丈夫かな、落石とか。うわあ、また撃った。なんだ？なんだ？フックショット使えって感じだな。なんであれ空中で止まってんだ？古代技術か。神殿村？そんなことになってたの？マスターリンクに報告。出現した構造物がトライフォースの隠された場所である確率 85%。いや、これで隠されてない確率がなんで15もあんの？ゼルダ様に託された使命である終焉のものを完全に滅するときは間もなくです。間もなくなんだ。じゃあ行かない方がいいかもしれない。どうしよっかな。ちょっと一旦ここで終わるのが吉かもしれない。どうなんだろうな。一応多分ラスボスがいるダンジョンみたいなのがあるから、あれがラストダンジョンではないと思うんだけど、それでももうちょっと万全を期して挑み始めた方がいいかもしれないから、とりあえず今回ここまでにしよっか。で、まあ、あのダンジョン行く前に、最後の、なんて言ったらいいかな、もう、就活じゃないけど、ハートのかけらと、こっちか。感謝の気持ち。これ全部集めるのやろうかな。まあ、とりあえず、順番的には、モルセゴのお話全部終わらせた後の方が、ハートのかけら集めるのはやりやすいと思うので、次回、もしまあ、続きからだったとしても、続きから、感謝の気持ち集めやっていきましょう。それではまた次回。もうそろそろ終わりそうだね。バイバイ。